レイアップ千葉ジャッツ船橋ホームアリーナ、キータのホープネフェス2018千葉ワールドカップボーイズファイナルフォー The first game 一部だエルニータイム。試合に先しまして、おっしゃいます、フォードキーパー並びに両チームのスタッフ、スターティングファイブを紹介します。はじめにテーブルをおっしゃいます、フォードキーパーは千葉県立船橋慶明高等学校バスケットボール部の皆さんです。このゲームをジャッジするクルーは、クルーチーフ中島博之、ファーストアンパイア大川久志、セカンドアンパイア安藤俊明、Team Intro。 黒のユニフォーム、日本体育大学柏高等学校船橋市立船橋高等学校。